さあ続いてスタートしましたゼッケン12番山崎亮選手、愛知県岩倉市からいただきました。山崎選手まだ本当に始めたばっかりなんですけど、この競技、今年の、関東デビジョンの第2戦で、6位入賞しております。すごいですね。本当にこのタイムトライアルレースが今盛んでして、全国、東北デビジョン、関東デビジョン、そしてこの中部デビジョン、また関西デビジョン、四国デビジョン、九州デビジョン。さあタイムは、44秒97、44秒97。